はい、はじめまして、井之助と言います。今回はね、いつもと同じ場所なんですけど、別府の伊藤よかずさんの別館のお菓子屋さんで300円企画をやりました。今回はで、ちょっと今回ね、レシートなくしてしまったんで、レシートの画面はありません。で、奥にあるちっちゃい5つの小袋なんですけど、これでちょっとね、100円ちょい手前ぐらいの金額で、動物のビスケットが50円ぐらい、55円ちょっと。で、真ん中のね、山崎の、エントリーっていう美味しいビスケットのお菓子なんですけど、これが110何円ぐらいで、ポテチが、まあ、今回ノーマルの品がね、安かったんで、ちょっとね、買いましたが、70何円ぐらいで売ってました。で、今回はこんな感じで300円企画をやってみました。で、ここね、いろんな商品を日替わりで安くなってるんですけど、でもまあ、ずっと動画にしてきちゃったんで、ダブル商品もちょっと増えてきてしまって、で、まあ、次の分はね、一応用意してるんですけど、まあ、その次からがちょっと厳しくなるかなと思って、また新しい、一応ね、企画としては、タダで行ける観光施設をご紹介したいなとは思ってます。まあ、ちょっとね、車でないというね、厳しいとこなんですけれども、結構ね、綺麗な施設とかもね、ご紹介したいと思ってるので、またよかったらね、そちらのシリーズもね、うまく撮れてからね、始めたいと思ってます。で、ちょっと言い訳なんですけどね、ルミナリエみたいな、めちゃめちゃ有名なやつは、ちょっとね、こっちみたいな、もうほんまの底辺の3人ぐらいしか、登録者ないところのやつが、こしょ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 言いながらやってたら完全に変な人なんで、めちゃめちゃ人がいっぱいおるいうようなとこではないんですけど、穴場みたいなところをご紹介するので、こんなとこ知らんわー言われても、ちょっと責任は持てません。でもね、本当に、今ちょっとご紹介ね、しようかなと思ってるところは、ただで行ける、熱帯のね、植物が見れる植物園みたいな、ちっちゃいんですけどね、そういうとことか、田舎の方なんですけどね、湖でするボートとかね、してるような施設とかね、あるんで、そういう方なのをちょっとね、紹介していきたいと思ってます。で、まあまあ、他にもね、またちょっと新しい企画も進めるつもりなので、またよかったら次回も見ていただけたらなと思います。それでは最後まで視聴していただいた方、ありがとうございました。井之助でした。